当日某時刻、地方裁判所第三法廷。おー、御剣健二君。はあ、あれ元気ない。何か落ち込んでるようだが。私は今日、初めて証言台に立つ人々の気持ちを知りました。証言とは、書くも難しいものなのですな。はあ。落ち込む必要などないというのに。裁判長には判決以外期待していないのだから。メイ、これ以上裁判長を追い詰めてやるな。全く励ましてもいない。大丈夫よ。それどころじゃないようだから。裁判長。裁判長、証拠品の受け取りに来たのだが。ふう。裁判長、証拠品。へえ、元気なさすぎる。裁判長。なんですかな？証拠品の返却をお願いする。裁判長、あなたの職務くらいはきっちりこなしなさい。わかりました。しかし弁護人がまだ来ていないようですな。一条検事とマカレ殺害の捜査が途中なのだ。手短にお願いする。そうですな。では証拠品の確認をお願いします。なお、一条検事とマカリ被告の殺害に使われた証拠品もありますので、証拠品返却後は引き続きそちらの事件の調査に使用してください。了解した。今回の一条検事とマカリの殺害はこれらの証拠品が使われた。となれば、真相をつかむ手がかりもまた、この証拠品に含まれている可能性がある。御剣健二君に返却する証拠品は、検事席の方に置いてありますぞ。うむ、早速確認させていただこう。では、移動します。裏から回った方がいいのかな。調べる。一条検事のバッグに入っていた大使館員殺人事件の証拠品か。控室に置いてあったバッグね。やっと情報ではなく本物の証拠品にお目にかかれるな。じっくり調べさせていただくとしよう。私も大使館員殺人事件の証拠品をしっかり見ておきたいわ。なぜだ？私は今日行われる裁判の内容をよく知らなかったのよ。うわー。そんなことで無知を振るうな。パパに選ばれたからっていい気にならないで。私が先生の代理に選ばれたこと、まだ根に持っていたのか。凶器のナイフが生々しいわね。凶器のナイフと拳銃、あとは封筒と、この手帳は？ああ、そうそう、言い忘れておりました。なんだろうか、裁判長。一条検事のバッグの中に私物の手帳があったそうですぞ。捜査に役立ててくれと、バドー刑事から預かったのです。バドー刑事が？どういう風の吹き回しかしら。まあ、いいだろう。怪しい場所は隅々まで調べるとしよう。では、証拠品見ていきます。
魔女は拳銃から調べます。この銃、もともとはコートピア大使館員を殺害した凶器だった。通報された時、この銃を所持していたことでマカリは緊急逮捕となった。そしてその銃で自らの命を奪われたということね。うむ、特に目新しい情報は見つけられないな。銃に関してはこんなもんか。ナイフを調べます。一条賢治を殺害した凶器のナイフか。こんなに美しい装飾品を殺害の道具にするなんて嘆かわしいことだわ。君の無知も人を叩くためのものではないと思うのだが。隣の封筒を調べます。裁判が始まる前に一通り目を通した内容だ。私は一度も目を通してないけどね。うむ、それでは分かりやすく説明するとしよう。ええ、完璧で簡潔にお願いするわ。9月8日夜、コードピア大使館前で大使館員職員が殺害された。死因は銃で心臓撃たれショック死だったようだ。マカリ・トールは当日の夜に不審人物として職務質問を受け、凶器の拳銃を発見され緊急逮捕されたのだ。間抜けな男ね。ふ、間抜けなのはそれだけではない。マカリは犯行の瞬間も防犯カメラに撮られていたのだ。つくづく間抜けな男だったのね。防犯カメラがあることにも気づかないなんて。コードピア大使館の警備システムは厳重らしいからな。簡単にはわからなかったのかもしれない。そのビデオの内容、あなたは見たのかしら。ああ、防犯カメラで映された防犯ビデオについては、一条賢治が裁判中に再生していたからな。はっきりとマカリが放った銃声まで残っていた。音声まで残っているのね。殺害の瞬間なんてできれば見たくないものだわ。ああ、同感だな。では残りの手帳を調べます。調べる。一条賢治の手帳か、使い込まれているな。マカリを有罪にするためのプランが書かれているわけね。マカリが殺人犯であるという証拠は揃った。マカリが所持していた凶器の拳銃、マカリの犯行を映った犯行ビデオ、これには銃声まではっきりと録音されている。一条賢治はマカリが殺人犯だと確信していたようだな。これらの証拠があれば殺人の件を立証するのはたやすいだろう。それにマカリがヤタガラスではない証拠ならいくらでもある。マカリがヤタガラスでないことも証拠をつかんでいたか。どんな言い逃れをしようとも、このヤタガラスの鍵があれば証明できる。これをあいつに突きつけることで全てが明るみに出るだろう。ふむ、やはり決定的な証拠品があったようだな。長かった私の戦いもこれでようやく幕を閉じる。うむ、一条賢治は自分がヤタガラスだと主張していた。マカリの証言を崩そうとしていたようだ。そして殺人犯だったことを証明する流れだったわけね。この手帳は一条賢治が残した手がかり。また後でしっかり読んでおくとしよう。一条の手帳を捜査手帳に記録した一条の手帳、
一条賢治の立証プランが書き込まれた手帳、詳細で見られる。あら、写真が一枚挟まっているわ。これは鍵のようだが、取っ手の部分、貴重な柄が入ってるわね。奇妙な柄だった。派手な鍵だが、これが手帳に書かれているヤタガラスの鍵なのか。ヤタガラスの鍵、バドウ刑事が言っていた。今回は密輸組織に関係あるという証拠が警察に送られてきた。コードピア大使館に忍び込んでいたヤタガラス本人からな。ヤタガラスから。今までヤタガラスは企業の不正な情報を世間に公表していたのだが、今回は違ったようだ。その証拠品が何かは、一条や俺、警察関係者でも一部しか知らん。一条賢治がこの極秘扱いの鍵を預かっていたのね。彼はヤタガラス事件と密輸事件の担当検事だったようだからな。ヤタガラスの鍵を捜査手帳に記録した。ヤタガラスの鍵、ヤタガラスが送った鍵の写真、奇抜な形だ、詳細で見られる。おかしい、どうしたの。一条検事の手帳にナイフについての記述がどこにもないのだ。どういうことなの。マカリが大使館員を殺害した凶器は拳銃だ。ならば一条賢治を殺害した凶器のナイフはどこから出てきたというのだ。単純なことよ。この証拠品はマカリが法廷に持ち込んだ、それしかないでしょ。いや、法廷ではそのようなことが起きないよ。厳重な身体チェックが行われている。ましてや容疑者として捕まっていた男がこのようなナイフを持ち込むことは不可能だろう。だったらこのナイフどうやって持ち込まれたというの。よく考えるのだ。一条賢治の手帳にナイフに関する記述はなかった。しかし実際にこのナイフは一条賢治の証拠品バッグに入っていたものだ。そして逆に一条賢治の手帳には書かれているが、今この場にないものがあるではないか。この謎を解くためにはもう一度証拠品をじっくりと調べる必要があるだろう。ミスルギレイジ、答えないということはわからないと受け取っていいのかしら。いや、わかったぞメイ。何ですって。我々がすでに持っている証拠品に秘密は隠されていたのだ。凶器のナイフが持ち込まれた手段、この証拠品こそがその答えだ。選択をします。それはヤタガラスの鍵、これを突きつけます。この一条賢治の手帳に書かれていったヤタガラスの鍵、これが凶器のナイフを持ち込んだ方法を示している。これのどこが示しているというの。ふ、注意深く見るのだメイ。この鍵の取っ手の装飾と色合い、見覚えがないだろうか。
凶器のナイフと似てなくもないわね。そうだ、このヤタガラスの鍵の写真と凶器のナイフ、独特な装飾が特徴だな。また一条検事の手帳に書かれていたのはヤタガラスの鍵、そして実際この場にあるのは凶器のナイフだ。まさか。気づいたようだな。そう、この二つの証拠品は同じものなのだ。そんな、ありえないわ。たとえどんなにありえないようなことでも検証してみるべきだ。とにかくこのナイフを詳しく調べてみるとしよう。あ、回して調べます。回してちょっとアップにしよう。回してちょっとこっちにしよう。ここを見よう。ここを調べてみます。ナイフが鍵に、こんな仕掛けがあるなんて。ヤタガラスが盗んだ鍵が一条賢治を殺害した凶器。これは今までにない重要な情報だ。ヤタガラスの鍵の情報を書き換えたヤタガラスの鍵、ヤタガラスが送った鍵の写真、ナイフにもなる詳細で見られる。驚いたわね。一条賢治の手帳にも鍵としか書かれていないことから、彼もこのナイフの存在は知らなかったのではないか。そうなるとこの鍵がナイフになることを知り得た人物にしか、一条賢治は殺せないわ。警察でも極秘事項だった鍵、それを管理していた一条検事ですら知らなかった情報を知り得た人物、それはこの鍵を送ってきた人物しかいない。つまり大泥棒ヤタガラスではないだろうか。だとすればマカリが本物のヤタガラスで、一条検事を殺したということは考えられないかしら。いや、一条賢治はマカリがヤタガラスではないと確信を持っていたはずだ。先ほど馬道刑事が言っていたではないか。今日白いカードとともに送られてきた証拠品、それが何だったのか、マカリは答えられなかった。なるほどね。ではこの鍵を知っている人物、ヤタガラスは別にいるということね。うむ、この鍵、文字通り事件の重要な鍵となりそうだな。凶器のナイフの情報を書き換えた凶器のナイフ、一条殺害した凶器、ヤタガラスが送ってきた鍵になる仕掛けがある。妙だな、証拠品の中に足りないものがある。今日の審理で再生された犯行ビデオがなくなっている。犯行ビデオが？証拠品が消えるなんてどこに行ったのかしら。マカリの犯行の瞬間を映していたはずのビデオがどこに消えたというのだ。確認は済みましたかな。うむ、一通りは。だが裁判長、一つ検察側の証拠品で足りないものがあるのだが。裁判長、自分の職務もまっとうに行えないのかしら。
なんと、そんなはずは。今回の裁判で最重要であったはずの犯行ビデオが見当たらないのだが。一条検事のバッグに関しては現場から持ってきただけですので、もしかしたら現場に残っているのかもしれませんな。何かが引っかかる。消えた証拠品。その答えを知るためにも、もう一度現場の第二控室を操作する必要がある。